はい、でもキョウペイちゃんでした。今回ですけども、ミニワールドブロックアートというゲームで遊んでいきたいなと思います。まあすでに遊んでるっていう人も中にはいるかもしれないんですけど、こちらの世界中で大ヒットしている 3D サンドボックスアドベンチャーゲームとなっております。まあサバイバル生活をしたりとか、まあ、好きなブロックを使って建造物を作ったり、まあ他のプレイヤーさんが作ったねマップで遊んだりと、結構自由に冒険できるみたいなんで、早速こちらのゲーム遊んでいきたいなと思います。一応メインの遊び方2種類あって、まあ、冒険モードと創造モードがあります。まあ、冒険モードは完全なサバイバルなんで自給自足で、創造モードに関してはもう物資をね最初から持ってるんで、まあ、好き放題作れるよっていうモードです。まあ、今回はせっかくなんでね、冒険モードで完全なるサバイバル自給自足をね今回やっていこうかなと思います。まあ、今から完全に始めるんですけど、まあ、最初からね一応斧とか、まあ、ツルハシとかね、まあ、お肉3個とかねちょっと持ってます。でまず最初に何をやるべきかというと、まあ、サバイバルの基本としてはまずは木を集めて家を作る、拠点作りだよね、まずはね。それをしっかりやんないと夜やばいからマジで自然の夜は怖いからね、本当に。まずはだからこうやって木をねたくさん取って、できるだけ取りまくってしっかりとまず木材を集めていこう。とりあえず木材こんなもんでいいか、結構集めたね。 OK。 そしたら今度羊を探しに行こう。羊を探してウールを取んないとベッドが作れないんでね。なんでベッドが必要かっていうのはちょっと後でまた説明をするとして、まずはちょっと羊を探さなきゃね。こっちいるかな。お、あれ羊じゃない？待って、羊がめっちゃおるぞあそこやっと見つけた。会いたかったよ君たち、会いたかった。こいつを、この羊を倒すことによってウールをねゲットできるんで、さっき取った木材とウールを合わせることによってベッドを作ることができる。完全なねこう自給自足サバイバル生活。待って、逃げ足が早いな。 OKOKOK、 これゲットした。白色のウール、これでベッドを作れる。そしたらちょうどね右側に工具箱を作るっていうね目標設定がされてるんで、まずはさっき取ったこの原木を木の板ブロックにね交換していく。まあ、原木だと1ブロックなんですけども、これを木の板に交換すると1つの原木で4つのね木の板ブロックが作れるんで、まあ、これを大量に作って、まずは工具箱を作る。で工具箱を作ることによってたくさんのものをね作れるようになるんで、まあ、それでベッドを作っていくと。そしたら木のつるはし作れて出てるから、もうついでに木のつるはしも作っちゃうか。でこの工具箱を置いて、でこれで木のつるはしを作りましょう。まずはこの木の棒が必要になってくるから、木の棒を作って、何本ぐらいかな、まあ、とりあえず10本ぐらい使うか作っとくか、まあ、何かしら多分使うでしょう。そしたら、木のつるはしをね作ります。まあ、一応作りたいものをタッチすると必要なね素材が出るんで、右側に非常に分かりやすいです。で次は精錬炉を作るって書いてあるんで、精錬炉は岩だね。岩を取りに行きますか。まあ、ちょうど目の前にね、岩があるんで。で、今作ったね、ツルハシを使って、この、岩を削って石ブロックをね、ゲットしていきましょう。まあ、こういう石とかね、こう硬いものに関してはツルハシを使っていく。で、さっきみたいなね、最初の木材集めみたいな時は、斧を使ったりとかね、適材適所っていうものがあるんで、しっかりと対応したものに合うものを使っていくような感じで取っていきます。まあ、そうすると、まあ、こんな感じでね、スピーディーに削ることができる。そしたら、ちょっと土ブロックもね、一つ必要だったんで、急いでちょっと土ブロックも一個取りましょう。やばいな、ちょっと夕方になってきたな。まあ、本当はね、シャベルでやればめっちゃ早く掘れるんだけど、まだね、ちょっとシャベルを作ってなかったんで。で、これで、石ブロックと土ブロック集まったんで、この精錬炉がね、作れますと。これを作って、で、性能を設置しちゃおう。まあ、リュックからこいつを出してだね。こんな感じ出して、で、こいつをこの隣に置こうか。ポンと。で、そしたらもうちょっと急いで拠点作りしないと。これサバイバルの基本だからね。だってさ、キャンプ行って、テント張る前にいきなりバーベキューする人いないでしょ。まずは拠点を作ること。拠点をね、急いでちょっと暗くなってきたから、なんで俺がこんなに焦って今ね、拠点を作ってるかというと、暗くなるとめっちゃね、敵が出てくるんですよ。
まあ、夜はもちろんなんだけど、まあ、昼間もね、なんかたまになんか天候が悪くなって暗くなる時があるんですけど、まあ、とりあえず暗くなったらめっちゃね敵が湧くんだよね。だから急いで、まず壁を作って拠点を作らないといけない。ちょっとさすがに狭すぎたね。もう一ブロック、ちょっとごめんどいててね、すいません。もう一ブロック広げよう。ちょっとさすがに狭すぎた。こんなもんで、やばい、月が隠れたって。急がないと。急げ急げ急げ、敵がやってくる。早く壁を作んないと。やばいやばいやばい、暗くなった、やばいぞ。急げ急げ急げ、まだ剣も作ってないからまともに戦えないんだよな。まあ、ツルハシとかでもいけんだけど、とりあえずそしたらドアとベッド作ろう。まずはドア作っちゃって、でさっきウールのブロック取ってたからベッドもこれも作っちゃおう。よし、これで OK。 そしたらまずドアを置いて、でベッドもセッティングして OK。 これでいざとなったら寝れば朝になるから、壁もう1段増やそっか。ちょっと2段じゃ不安だよね。もう1段3段にするか、壁。とりあえずこんな感じでいいっすかね。 OK。 ちなみにあそこに人いるじゃん、あれ。あれね、あれは敵じゃなくて、この人をタッチすると、ちょっとタッチできない、タッチするとこうやってね、なんかアイテム交換してくれる人たまにいるんだよね。まあ今はちょっと素材はねあんまり持ってないんで交換できないんですけど、まあいう人もいますと。 OK。 そしたら寝ましょう。まずはちょっとこの辺にトーチを置いて、少し家感出して、ちょっとここ気になるな、ここだけちょっと埋めちゃおう。とりあえず寝よう。明るくなったらまたやればいいね。で、寝ましょう。ベッド立ちすると寝ることができます。まあ、これで一応ね、夜をね超えることができるんで。で、朝になりましたと。明るくなったね。やっぱ明るいと安心。黒炭を作れって確か書いてあったんで、まず最初に黒炭をもうこれ作っちゃおう。原木をね燃やせば、できます。で、これで一旦、拠点作りベースは終わったんで、あとは、まあ、地道にちょっと拠点を広げつつ、ちょっとこの辺をの羊とかね、動物を倒して、お肉をゲットして、次はね食料集めていこう。食料ね、ちょっとコンボを作ったんで、一旦これちょっと食料集めつつ、敵がいたらねそいつも倒していこうか。あ、いたいたいた、敵いた、あれほら奥にいるでしょ、なんか敵っぽいやつが。あれが敵ね。これ昼間だからあれ一匹しかいないけど、暗いとねマジめっちゃ来るから。2,3 匹でね襲いかかってくるんで。おお、下に潜ってったぞ。どっか行っちゃったわ。やばいやばい、なんかチーターが襲ってきた。ほらほら、ほい、オッケー。これでヒョウのスキンをゲット。これ何使うんだろうな、まあ、とりあえずまあいろいろね、こうやって倒していけば、いろんなね、アイテムをゲットできるんで。あ、いや、出た。お肉。これ倒してお肉もらおう。食料もね、拠点と同じぐらい大事だから。ちょっと早い動きが。左上にさ、ハートのマークと、なんかお肉のマークあるじゃん。あれ、ハートがライフで、お肉がね、空腹を表してんだけど、あれが減ると、ダメージがね、回復しないんだよね、ライフが。やばいやばい、暗くなってきた。そういう風に天候が悪くなってもめっちゃ暗くなるのよ。そうすると、さっきのね、敵がめっちゃ湧くのよ。ほら、いるじゃん。もう早速いるよ。で、一匹だからいいけど、どんどん来るから、これ。やばい、さっさとね、家入んないと。さっさと拠点に入りたい。ほら、オッケー。オッケー。もう家入ろう、これ。危ない、危ない、危ない。めっちゃ敵寄ってくるから。ドアを閉めて、オッケー、オッケー。雨止んで、お肉も食ってね、満腹状態になったんで、ちょっと木を取って、少し拠点を広げたいなと思います。さすがに狭すぎる。もうちょっと広くしよう、これ。あれからね、30分ほどしてちょっと家だいぶ広くしたんで紹介していこうかなと思います。強兵の家ということで、まあドアの前にこの板をね敷いてるんですけど、これ何かというと、まあ、本来ドアってこうやってね手動で開け閉めしなきゃいけないんですけど、これに乗ることによって、ちょっと羊が、お前今人が説明してる時に俺より先に。まあ本来は、こうやってね、ドアを手動で開け閉めしなきゃいけないところを、これに乗ることで勝手にね、開いたり閉まったりしてくれるっていうね、非常に
便利なアイテムとなっております。でだいぶ家も広くなったでしょ。しっかりトーチとかも置いて明るくしたし、まあ、ベッドも置いて、でその他に本棚置いて、でボックスね、このボックス何かというと、まあ、普段ね持ち歩かなくてもいいようなものをこのボックスの中にしまっとくと。で黒板も置いたんで、まあ、なんか、その日やることをメモっとくと。でこの辺は最初にあったやつよね。だいぶ広くなったでしょ。でちゃんとね、あの窓とかもつけて外の明るさをね確認できるようにしました。まあ、一応天井ないから分かるんだけど。でベッド脇はこのガラスの窓にして、まあ、こんな感じでちゃんとね開け閉めもできますと。いいでしょこれ。で、でこの人、このアイテム交換してくれる人がなんでここにいるかというと、たまたまね家をこう拡張してる時になんか入り込んできて、なんかそのまま出ていくことなくずっとここにいます。なんか追い出すこともできないんで、まあ、とりあえず置いてる感じで、一応ねなんか裏設定も作って、一応この家のね裏側回るとお墓が2つあります。これ誰のお墓かというと、俺のお母さんとお父さんのお墓で、俺はこのねお父さんとお母さんと暮らしてたんだけど、幼い頃にね、ほんと1歳とかその頃に暮らしてたんだけど、お母さんとお父さんがね亡くなってしまって、で俺はね1歳の俺はこの森の大自然の中に一人でね置き去りでした。でそれをあの奥にいるダチョウにね育てられて、まあ、だから言うなればあのダチョウは俺の育ての親よ。あのダチョウに育てられて俺はここまで大きく育ちましたと、まあ、そういう設定です。なんでここにちょっとお墓をね作ってみました。おーダチョウが、おーダチョウがほら俺のお母さんだからね、あれねほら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 、お墓に向かってねああやって毎日ああやってます。まあそんなねバカな話は置いといてまあこうやってね自分でまあいろいろ考えて作るのもいいんですけど、まああの他の人がねあの作ったマップとかも遊べるようになってるんで、ちょっとどういう風にね、みんなが作ってるのか、まあ、参考になると思うんで、その辺もちょっと今から見ていこうかなと思います。そしたらメニュー画面の右側にあるミニ工房っていうところを押すと、まあ、こんな感じでね厳選された、あの他のプレイヤーさんが作ったマップがね表示されます。どれがいいかな、なんかどれもすごそうなんだけど、どれもちょっとレベルが違うんですけど、どれにしよっかな。いや全部すごいな。これいくか、このお城で攻防戦ってやつ、なんか面白そうじゃね。バトルって書いてあるけど、ダウンロード早っダウンロード超速なんだけど、お、なにこれ、レディーって書いてある。なんか始まった。待って、ちょっとライフル持ってるんだけど、これあれかな、バトルって書いてある、これ PVP。 待って、こいつ誰だあいつは誰だ。次のアイテムすべて入手せよと。まあそれだね、まだ弾ないから、それ弾をちょっとゲットすると。これはなんだ、これ何なんだろうね。なんかすげえ、あ、やった、ゲット、弾来た。これ撃てんじゃね、これ撃てる。ちょっと待って、リロードして、リロード終わって、あれちょっとこれか、このボタン、おお、撃てる。あいつ倒せばいいのかな。こいつは一体何なんだ、無敵なんだけど全然効かない。味方なのか、じゃ反対側行ってみるか。反対側でも向こう側にもなんか同じような建物があるぞ。あれあっち行ってみよっか。いやこれ作ったのすげえな、すごくねレベチなんだけどすごすぎだろ。あ、なんかいるぞ、あっちにもなんか同じようなやつがいる。色ちょっと赤いけど、あれこいつ倒せばいいのかな、こいつ倒せ、あ、ダメージ入るじゃん普通に。おーおー、倒してポイントは入らない。どうしたらいいんだこれ、倒したらどうしたらいいんだこれ。めっちゃ迷子なんですけど、お、何これ、ここに管轄板を置こう、これここに置けばいいのかな、これで乗ればいいの。あ、何、1点入ってる1点入ったぞ、1点リード。あ、なるほどね、相手の陣地に行って相手プレイヤー倒しつつ、こう相手の陣地にこの管轄板を置いて、なるほどね、で点数を得点獲得していくと、そういうことか。いやすごっすげえなこれ作った人、プロじゃないの、やば
俺さ、ちょっとこの建造物の穴見つけたわ。こっから越えれる。こっから。ほら。もう俺だけ、ちょっとフィールド外出ちゃっていいっすか、これ。グリッチって、え、何これ。見つけてくれてありがとう。隠し看板9だよ。おい！なんだよ。建造物の穴見つけたぞと思って一人で盛り上がってたら。なるほど。こういうなんか隠し要素的な、隠れミッキー的な要素があったらね、やられたわ。一人ちょっと舞い上がってたわ。やべえ、早速、この建造物の穴見つけたわ、って。マジか。いや、すげえな、作り込みが。レベチだわ。これに比べ、あ、待って、ここ行けんじゃね？おい、俺こういうの見つけるの得意かもしれない。そしてあれはもしや？これは？隠し看板8だよ。さっき9だよね。なんか順番に回されてるか。まんまと制作者の意図通りに動いてる気がするわ。はい、ということで、いかがでしたでしょうか？まあ、遊んでみた感じね、映像もすごい綺麗だったし、まあ、今画面にある通りマルチプレイで遊んだりとか、まあ、さっき見た他の人が作った、世界で、遊んだりとかもね、できるんで、まあ、ちょっとね、俺も、なんだろう、自分の建造物と、他の人が作った建造物を見て、まあ、ちょっとね、悔しいなって感じだったんで、もうちょっと、他の人の、世界をね、ちょっとダウンロードして、ちょっと参考にしつつ、もうちょっとね、自分の家をね、立派にしたいなと思いました。まあ、そして、この動画がね、公開されるのがおそらく7月の末くらいだと思うんですけど、まあ、ちょうどね、その頃に、UI デザインがさらにバージョンアップする予定だそうです。まあ、具体的にどこが変わるかというと、まあ、今映ってるこのメインのね、メニュー画面が変わったりとか、あと、ホーム画面がね、変わったりするみたいです。まあ、他にも、ね、多分変わると思うんですけど、まあ、実際どこが変わるのかっていうのは、ぜひね、ダウンロードして、確かめていただければなと思います。はい、ということで、動画の概要欄にダウンロードリンク貼っておきますので、ぜひそちらからダウンロードして遊んでみてください。ということで、ご視聴ありがとうございました。バイバイ。